2人の小さなお子さんを連れ、スーパーで買い物をしていたこちらの女性。今日は、台風に備えて1週間分ちょっと多めに買い物に行きました。その日はやっぱ家に引きこもりなので、お昼ご飯とかも子供と一緒に作って楽しめるようにっていうのは考えましたね。近づく台風への備え。こちらの女性も。一昨日も来たんですけど、一応台風が来るっていうことで、子供が食べれるものと、あとはもうないものちょっと多めに買っとこうかなと思って、ちょっとカレー作っておこうかなと思って、今日いっぱい作って置いとこうかなっていう感じです。このスーパーでは台風が近づくと備えとしての買い置きで売り上げが上がるといいます。やはり台風などの時にはこういったカップ麺が非常によく売れてますね。他にも缶詰やレトルト食品、火を使わずに食べられるパンなどが売れ筋だといいます。次から次へと波が押し寄せてきます。列島に刻一刻と迫る大型で非常に強い勢力の台風16号。その強風域内にある沖縄の南大東島では強風が吹き荒れていました。非常に強い勢力を保ったまま、あさってには伊豆諸島に接近する台風16号。その伊豆諸島では猛烈なしけなどに厳重な警戒が必要で、東京・八丈島のスーパーではこのように食料品がほとんどなくなってしまっています。こちら張り紙もしてありますね。すでに船が欠航となっていて、多くの商品が届かず欠品が続いているといいます。何もないから、あるもんだけで使えるもんだけ買おうと思って、おそらくかなり被害は出ると思いますね、島の中でも。店側も命にも関わるような台風なんで、店を休業するっていう。あさっては店を閉めるということです。首都圏でもあさってにかけて暴風や大雨の恐れがある今回の台風。気象衛星で見てみると、台風の目がはっきりしていることがわかり、これは勢力が強いことを示すといいます。果たしてどれほどの台風なのか。今日私たちは名古屋大学などの専門家チームに同行し、航空機で台風16号の元へ。台風の目に入り、直接勢力を観測するというのです。離陸から35分後には。35分が経ちましたが、早くも台風の雲が見えてきました。青空との境に台風の雲が。この雲は高さ15キロにもなるといいます。そしてこれからあちらに見えます台風本体の雨雲に入っていきます。台風の中を通過すること20分ほど。上下左右に飛行機が大きく揺れています。ついに台風の目に到着。渦を巻いているのが分かります。ここで専門家が取り出したのは気圧のデータなどが観測できる装置。落とします。いいよ。落とします。気象庁は午後3時時点で935ヘクトパスカルと推定していましたが、この観測では932ヘクトパスカルだと分かりました。そしてこれ下に見えてるのこれ海でしょうか。台風は勢力を維持していると。台風の接近を見越して神奈川県内ではすでに休業を決めたところも。台風の影
影響でお店お休みいただくことになりましたので、よろしくお願いします。耳まで柔らかいふわふわ食感が売りの食パン専門店。1日から3日までで3周年のイベントをやる予定だったんですけど、1日だけ台風の影響でお休みさせていただくことになりました。イベントの予定がありましたが、台風が関東に最も接近するあさっては臨時休業を決断したといいます。どうにもできないことなんでしょうがないとしか言えないですけど、気象庁は暴風、大雨、高波などに厳重な警戒を呼びかけています。